どうもジョルジュ川野です。僕もねキャンプ歴8年とかになってきて、もうずっとこういう仕事してるので、正直キャンプ用品にあんまりときめかなくなってきてるというか、欲しいキャンプ用品がどんどん少なくなってきているんですけど、そんな僕がこの2024年、買ってよかったなって思えるキャンプ道具っていうのを5つ紹介していこうかなと思っております。コールマンのエアカウチダブルと言われる商品になってます。でこれは、いわゆるエアソファーになってるんですけれども、ちゃんと、屋外で使うことを想定して作られてて、普通のエアソファーの周りにカバーみたいなのがついてて、で下側はちゃんとターポリン生地になってるので、地面からのそういう、ショックを受けづらくて、パンクトラブルとかも起きづらくなってたりとか、あとはどうしてもエアソファーなんで外に置いてると風でバーンと飛んでいったり倒れたりとかあるので、ペグダウンループ、下にペグで固定する用の、ものがついてたりとかいったところで、こういったものもいいかなと思って、僕もずっと出た時から気になってたんですけど、いいなと思いながら買ってなくて、で実際、今年買ってみて、すごい良かったです。やっぱソファーがキャンプ場であるっていうのはすごく良くて、でソファーのいいところは椅子とかってやっぱりどういう体勢かになった時に絶対、ポールでこう支えてるのでポールに当たったりとかするんですよね。この椅子でもこういったらここにポールがあって当たったりとか、他の椅子でも絶対このフレーム部分に当たっていくんですけど、エアソファーはフレームがないので、どんな体勢になってどんなにだらしない体勢になってもフレームに当たってちょっと痛いなとかいうことはまずないですよっていうところが、キャンプでもダラダラするにはすごくおすすめになります。なんで、僕たまにキャンプ場にプロジェクター持って行って、映画鑑賞したりとかもするんですけど、そういった時は、キャンプ用の椅子でかっちり座るよりもダラッとこうなって見る方が、お酒飲んでね、もうこんな体勢で見てるんですけど、こうなった時にこの椅子だとちょっと不安定だな、当たるなっていうのがあるんですけど、エアカウチだとそれがない。しかもダブルだと余計なので、お子さんとかいらっしゃる方とかもベンチ欲しいなっていう方いらっしゃると思うんですけど、あえてそこはエアカウチにしていただくことで、収納もコンパクトになります。ベンチよりもコンパクト、ちょっとコンパクトって言うとちょっと語弊があるかな、分厚くてちょっとちっちゃめの四角になるんですけど、ベンチだと薄いので、そういう差し込む隙間がある方はそっちの方がいいかもしれないですけど、エアカウチだともうほんとこのぐらいの大きさの袋に、分厚いんですけど入ってるような状態なんで、意外とコンパクトというかギュッと押し込んでどっかに入れることもできたりするので、ベンチじゃなくてエアカウチっていう選択肢もありなんじゃないかなと思います。でそれに付随して、必ず一緒に買ってほしいものとしては、コールマンの今年の新商品のモバイルポンプ。これもめちゃくちゃ優秀なんで、逆にこれないと口で入れるって難しいんですよ。2人用の2人掛けのソファー、家の2人掛けソファーと同じぐらいのサイズ感なんで、口に入れていくと多分ね酸欠になって倒れちゃいます。救急車呼ぶ羽目になっちゃうので、しっかりちょっとそこはモバイルポンプで入れていただくと、空気そのエアカウチにも入れれますし、もしハイピークとかね、コールマン製のダブルのマットとか持ってる方であればそういうのもさっとできますんで、ぜひセットで買っていただければいいかなと思って。これねモバイルポンプもそうなんですけど、このエアカウチ、この2つはちょっと欲しかった、気になってたけど買ってなくて買ってよかったなと思いますんで、意外とまだねエアソファーとかってそんなに主流じゃないの持ってない方もいるんじゃないかなと思うんですけど、簡単に持ち出せるものになってるので、ぜひキャンプでソファーって言われるんですけど、意外とサイズもちっちゃくて簡単設営簡単撤収なんでおすすめなんじゃないかなと思っております。続きまして第4位、こちらでございます。鎌倉天幕×南画の、クッションピローってやつですね。本当に家でも使えるようなクッション、結構ねこの動画じゃ絶対伝わらないんですけど、このね低反発と高反発の間、普通じゃないかってね、それだったらね普通反発なんでもね、若干低反発よりなかなかこの質感のクッションってないと思います。これ触らないと分かんないと思うんですけど、これここにドローコードがついてて、どうやって使うかっていうと、ここをこう押し込んでもらって、
ドローコードを引いて、ギュッと固まって、高さが出ます。さっきより高さと硬さが出るので、これで枕として使います。キャンプで枕問題って結構あると思うので、こういうのもあるといいかなと思ってて、で結構キャンプ用のさらっとした枕いいのはいいんですけど、滑って、僕とか寝相が悪いからかもしれないですけど、朝起きたら枕なくなってるんですよ、頭のとこからサラサラしたやつだとやっぱツルツル滑っていくので、僕はどちらかというとこういうちょっと、いわゆる普通の生地みたいなやつが好きなんですけど、その普通の生地感、これね書いてないんですけど、ちょっとコットンライクだけど完全にコットンじゃないような多分素材なんじゃないかなと思ってるんですけど、そのちょっとさらっともしてて、汚れも完全に沈着もしづらそうな形になってるので、その素材感もおすすめで、このあとデザインがすごく注目ポイントで、これ実は、鎌倉天幕さん、ニューテックジャパンさんは、社会貢献活動というところを熱心にされているので、実はこの柄は、福祉施設の方が実際に描いた絵をそのまま使ってます。海っていうテーマで描いてもらってて、それを実際使ってます。なんでここにね、このザーッと線が入ってたりするんですよね、これ。でこれは海だから魚の骨を使って、魚の骨に色を塗ってペタッとやって柄付けしてたりとか、すごくね独創的な発想で描いてくれてる絵で、すごいねなんかアーティスティックですよね、いい感じなものにもなってるので、そういった面でもすごく買って満足度が高い、使い勝手もそうだし、このデザインの特別感と、あとそれに至るまでのストーリー、そして何よりも僕の大好きな、久しぶりに言いますよ、メイドインジャパンです。はい、しかも値段も高くないです。5280円なるので、ぜひこれ今後多分店頭でも並ぶようになるかなと思います。ただね、数に限りはございますので、ぜひ店頭で見た際はゲットしてて、僕はね2個買いました。これすごいおすすめです。続きまして第3位、ロゴスの冷感吸汗インナーシュラフやってます。こちらじゃじゃーん。でこれもタッチミーって書いてるんですけど、触ると冷たいんです。今年夏めっちゃキャンプ行ったんですよ。そんな中で多分こいつがなかったら僕は多分もう熱中症になって夜中に運ばれてたかなって思うぐらいお世話になった商品です。専門的な話すると、Qmax 値が 0.4 以上ありますっていうところで、接触冷感の機能を表す値にはなるんですけど、これが、すごく高いです。接触冷感のアパレルって言ってあるの、たまに見てみると 0.25 とか 0.3 とかぐらいなんですけど、すごく冷感機能っていうのも高いですよっていうところと、あと吸汗速乾性能もすごく優れているので、汗なんで夏なんで汗をかくことも多いと思うんですけれども、そういった時も、しっかりとちょっとこいつが吸ってくれるっていうところになるので、下のマットだったりとかいったところに直接汗が染みて汗臭くなったりとかで、これだったらすごく洗うのも洗いやすいし、乾くのもめっちゃ早いです。実際僕も今年の夏ヘビロテしてるんで何回も洗ってるんですけど、洗ってもね冷感接触冷感機能は全然ね今のところ衰えは見せてないものになるので、すごくおすすめになってます。でこれほんとパカッと開くとマットと同じサイズになるので、僕はどちらかというとこれにくるまってというよりはマットの上にこれを敷いて、上からタオルケットとかお腹だけにかけたりして、夏は寝ることが多くて、でちょっと寒いなと思ったら閉じて上にこれをかけてとか、そういった形も使いやすくて、で何よりもねこのサイズ感、このサイズですよ。この寝袋より大きいんじゃないかってぐらいのサイズ感がこのサイズ感に収まっちゃうっていうのがすごく僕的には魅力で、これ綺麗に畳まなくてもクシャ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 って入れてもこのサイズになります。この袋にしっかり入っちゃうっていうところになるので、めちゃくちゃおすすめ。続きまして第2位はこちら、限定商品でもう今売ってない商品なんですけど、スノーピークの春の説法祭で発売されたシェルフコンテナ25用のリットラックってやつです。でこいつはちょっと限定商品ではあるので、今はなかなかうちの店頭では買えなかったりとかするかなとは思うんですけれども、これもちょっと勢いで買った感もあります。限定品だし
シェルフコンテナ25愛用してるし、必要か必要じゃないかって言われたらもしかしたらいらないかもしれないけど、一応1個買っとくかと思って買ったんですよ。そしたらめちゃくちゃ良くて2個目も買っちゃったみたいな商品なんですけど、何がいいかっていうと、まず、シェルフコンテナ25っていう、スノーピークの、一番有名なコンテナがあります。それの上にガポッと蓋としてまで使えます。シェルフコンテナって蓋がないコンテナになるので、どうしても積載の際とかに、蓋がなかったりするとシェルフコンテナ同士は積み重ねができる商品なんですけど、例えばそのシェルフコンテナの上に何か物を置きたいよってなった時に、上蓋がないんで物の上に物が置いてあるみたいな状態になっちゃうんですけど、そのリットラックがあることによって全然そういったのも気にせず物が上に置けたりとかしますよっていうところと、あとシェルフコンテナってこう展開ができて、シェルフっていうぐらいなんで棚にもなるんですけど、棚にした時の、下の足として足がガボッと出てきて、リットラックって今この辺に多分展開した時の写真が出てるんですけど、ビャッと出てきて、その上にシェルフコンテナを置くことができたりとかで、このシェルフコンテナのリットラックの耐荷重めちゃくちゃすごくて、僕はシェルコン3つ上に置いてもビクともしてなかったです。ゆらゆらもしないのでめっちゃしっかりしてるなっていうところもおすすめポイントになってます。なんでこれがあることによってシェルフコンテナの、行ってからの使い方、あと運ぶ時の使い勝手だったりっていうのがすごく考えられてて、結構ねシェルコンのリットっていろんなもともと商品としてなかったんで個人で作られてる方とかがいて、僕もそういうのを使ってたんですけど、やっぱり専用品なんでシェルコンを置いた時のかっちり感とかがもう全然やっぱ違います、他のものと。ぜひシェルフコンテナ使ってて若干やっぱ蓋なしに不便を感じてる方とかいらっしゃったら、多分純正品のあれが今のところ僕がいろいろ使ってみた中では一番すげえなって思った商品なんで、ぜひ使ってみてください。そして栄えある第1位、第1位はダンとこっちです。今年買ってよかったナンバーワンのキャンプ道具、車です。はい、こちら何回か動画でも言ったりとかしてるかなと思うんですけど、フレックスドリームさんのね動画には実は僕の車もちょっと登場してたりするんですけど、ハイエース手に入れちゃったんですよ。で、このハイエースが僕もともとちっちゃい車に乗ってたので、すごく積載気を使ってたんですけど、良くも悪くもねめちゃくちゃ入っちゃうんで何でも入れれちゃう。で持っていきたいキャンプ道具を選ばなくても入れれるので、すごいそこがまず衝撃的だなというところと、あとやっぱ車中泊仕様とかにちょっと今回フレックスドリームさんにお世話になって、していただいたところもありますんで、まさにこういうねオーニングルームっていうものをつけていただいたりとかしてるので、キャンプスタイルとしてもこのオーニングがあることですごくさっと日陰が作れて便利だったりとかいうところもあって、これに関してはもう本当に人生、金額的にも大きいしあれなんですけど、買った中で一番良かったなって心から思えるキャンプ道具だなと思ってます。なんで本当にすごくいい車ですし、本当にいろんなカスタムできます。普通に車を買ってカスタム業者持ち込むよりも、かなりお買い得に車買うことできますので、ぜひこちらの方を見ていただいて買っていただければいいかなと思っております。ぜひ店頭に来てお話ししていただければなと思っております。ではチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。